関西版ウェブをご覧の皆さん、こんにちは。チェコのリパブリックです。ですです。はい、大阪久しぶりですね。うん、うん、なんかエピソードあります？エスカレーターがやっぱ右行った後、うん、来ちゃったなっていう感じです。思う、うん、思った今日。うん、うん、八木さんは？そうだね、僕はそうだね、なんか大阪の店員さんがすごく明るくて、うん、毎回来るためになんか優しい気持ちになる本当にいい人だなって思うよね、うん、いい街だなって。そう、明るいって思う。わかります。コンビニの店員さんとかね、そうなんかラフな感じで来てくれるからね。あ、タクシーの運転手さんがすごい、どんどん話変わるね、いい人が多いよね。そうだね、うんうん、はい、そんな私たちですが、9月9日にアルバム、はい、サンタフェイエイ、はい、リリースいたすということろでところでリリースいたすというところでところで、はい、どうですか？いや、とてもいい音源なので、うん、これを聴いてライブにぜひ来て生で体感してくれると嬉しいなと。そうですね、はい、本当にとてもいい作品になってますので、うん、ぜひ、うん、じゃあライブなんですけども、10月の2日金曜日に大阪ナンバーハッチにてワンマンライブあります、うん、これはどんなライブにしましょう、八木さん。うん、これはね、本当新曲がね、本当ライブおあつらえ向きみたいな曲がいっぱいあるんで、うん、そのまたその新曲をちょっとアレンジ変えたりするところもありの、うん、なんかショーは一体感のある、うん、満足感のあるのにしたいですね、うん、そうだね、うん、あと初めてメンバーがこう統一した服装で出てくるんで、うん、いつも砂川ってやつの服装がとても嫌いだったんで、うん、今回はもうやっと全員白でパッと統一するというと、綺麗にそこでにじみ出る個性が本物なんじゃないかと、うん、個性出していきます。はい、頑張ります。それではライブでお会いしましょう。よろしくお願いします。チェコのリパブリックでした。イエイイエイ